9月の14日火曜日、立憲民主党の副代表の衆議院議員原口一博です。ごきげんよう。あ、真っ黒かな。おはようございます。ご覧になれてますか。大丈夫ですか。ありがとうございます。やっぱりね、中からするともう本当になんか息が詰まるんで、もう蚊に食われようがということで、スキンガードして出てきました。雨が降ってるんで、いて。花はやっぱり、雨は好きっぽいですね。黒点病がね、心配ですけど。ああ、雨どいに壊れて。貧乏な国会議員のあれは選挙が終わっても勝ち抜くことができたらちょっともうちょっと整備戦という感じですね。これなんかもう朝顔と一体になってますもんね。あーやばい、また蚊が。なんとかしぼんでる。雨なのに。しかしこのラザニアではないラビーニアは強いですね。やっぱりこれ可愛がりましたもんね。可愛がったんで元気です。昨日はですね、川端選挙さんからお魚買って、やっぱり佐賀は魚がうまい。もう本来だったら5杯ぐらい食べるあれなんですけど、もう一杯と決めて鉄の石で。おはようございます。宴ですね。この宴はやっぱり一個しかないから、もし枯れた時のためにも車式であれせんといたんですね。もう本当にこのやっぱり九州帰ってきて何がいいかって、まあ、東京もねもちろんあの美味しい魚屋さんがあって、築地、今は豊洲あのがあってね、どっからでも美味しいのが入るんでしょうけど、安くてこんだけ美味しいものを食べられるっていうのはなかなかないですね。ここに釣ってきたエビを放流したんですけど、なんかに食われたか、いませんね。隠れてるか、おらん。で、水道橋博士がですね、もう選挙のたんびに思うんだけど、こんなにも現状を良しとする人が多いのかって、まあ、嘆き、私もそれはもう、実際に国会議員やっててですね、やらせていただいてて、